チみたい。先端を焼いていく。ああ、そういうことですね。ほんで先端食べてパンを揚げていく。揚げていけばいいんですよ。そうそう。ああ、こうスライ全体をやろうとしない。欲張らない。欲張りなもんで。で、食べていったらおいおいで焼き加減も最後の方がどんどん美味しくなっていく。こちらでも焼いてください。下手くそなのが残ると。なったら。氷ですか？まだまだ自分が焼ける。これはもう焼き加減は自分自身で。いい感じじゃないですか、まだ。それよく飲み込む餅のやつパン用の生地本当にそうそう、あれして朝からちょっと仕込んどいて。うん発酵させたりして発酵しなくて、うんしといたんですけど。パン生地楽なんですよ。仕込むの。うまいことやってないし、じゃあ意外とこれならみんな楽しいなってこの間気づいて。うん楽しいは楽しいですね。すっごい美味しそうに焼けてる。もうちぎっていけばいいんじゃないですか。ちぎって味付ける。中までちょっと生のところとかあるから。美味しそうに焼けるもんですね。すごいな、これ初めてです。落ちた。なんか出てきた。見えませんけど。燃え上がるまでこっち。照り焼きみたいな。照り焼きっていうか、炙り焼き。あなたが目が二人で遊んで。前回ね、吠えられてたもんね。似合って似合って。ジャブが出る。早いね。面白いね。来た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 。かわいい。そのとかでキャンプとか行くんですか？あ、行きますよ。ただやっぱり車中泊は普通にそっちの方が多いけど、やりますよ。慎重派だね。せっかちな人はこうなっちゃう。
こいい。すごい。この辺がちょっと遠近法で鳥が手がポーズも取れるなんて。いややだばっかあ、答えを聞くと可愛いけどねいや当たってんなと思って気持ちいいぞマスクしたままでいいがかあ、本当や。もったいね。ここから出演料発すごい絵になるね。お話できそうで。できそう。喋りそう。俺も持ってこい。クレアまで入ってる。うちのクレア入れてる。クレアじゃないあれニースマン入ってる。あ、いい感じ。こっち向いた。名刺はそれでいい。一人しか映ってないよ。お、なんか気が膨らんだ。もう見つめ合っとる。見つめ合う二人やはい、カメラ見せ。オッケー。これ貴重な経験よ。愛を感じる食べるのは肉系？肉だけ肉だけ。本当の肉だけ。飛騨牛とか英語とか全然受け付けあ、受け付け。こういうところこんなんでねバッタとかバッタとかバッバッタこう。ああいうのは全然。ミミズとかも。やらないじゃあ、若菜からみーちゃん英語じゃないと食べ受け付けないからみーちゃんの餌届いたらいいね。バッタとかならいくらでもなんか美味しい。届いたら電話しますわ届いたら電話して。みーちゃん一緒に宴会しよう。今回は鮭の日々オフということで、お忙しい中集まっていただきましてありがとうございました。ありがとうございました。なので無事任務は完了しました。また楽しい機会を作りたいと思います。はい、今回は本当にありがとうございました。ありがとうございました。毎回ありがとうございます。また遊んでください。自分の車が乗ってくれるみたいな。自分のまさに同じ色でパネルも一枚。あ、まだ原稿1個あるぞ。またね。おー、また。ありがとうございました。ありがとうございました。この道から上がっていくんですか？もうまっすぐ行きます。ですね。はい。了解です。もう高速でそのままはいずっと行きます。ありがとうございました。どうも。ありがとうございました。じゃあなー。
来週。ごちそうさまでした。気をつけてね。ありがとうございました。
ぜか値段が違う。本当に110円だった？140円だった？ちょうど山と山の間にある道の駅です。周りはね、山ばっかりだよ。ほら。わあ、雲の流れるのが気持ちいいね。木々もだんだん赤色になっていくね。秋だよ、秋。ラッシュもご飯食べるか、ラッシュ。
多分大丈大体なんかした後はなんとかせんかったらよかったっていうもんで、大丈夫かし夫。なんかクマのお父さんかお母さんの顔が笑えるな。すっごいほのぼのしてる。さあたまにはクマさん見てみようかな。フォロー画面を提示すると 10% オフプラスクマの餌リスト。それが餌っていうこと。まずは上ででかいね。今年は予約いっぱいみたいだね。はい、じゃあ階段の方が楽だった。すっごい広いじゃん。あ、お前の好きなやつがある。お、来たね。うん、なんか可愛いぞ。はい。かわいいな。やばい、かわいいぞ。ああ、ごめん。お利口さんだね。もうなんか普通に入ってあげたくなっちゃう。はい。はい。わ、こっちすごい近いぞ。ああ、決めてる。よ、はい、あ隣の子の上に乗っちゃった。はい、毎日見とりゃわかるかもしれんけどね。ここで見分けるんだよね。これで。うん。うわ、こっち広いね。はい。ああ、ごめん。はい、なんか怠け者ゴールだよ、怠け者が。ごめんごめん。口の中入ったね。うん。あ、2頭おるがちょっかい出してるよね。後ろから遊びたいんじゃない？あの子さ、後ろからツンって。向こうで待ってんだね。上でも手あげるとさ来るんだって。
ここで U ターンするのやめろよ。アホか。ここで U ターンしたのバカか。なあ。
계속 잠깐요.